だもらえるの多いね。それ何メニューか。いや、こんな感じで、みんなから一言、感謝の言葉をいただいて、何に言っていただいてます。これ読ませてもらいます。はい、注目。感謝状、大砲ブランド賞。あなたはまさにミスター大砲防災。会社の礎を築いてくださった偉大なる存在です。部下に対して時に厳しく、稀に優しく。飴とムチのスペシャリストで部下育成の鏡です。よってここに感謝の意を表します。ムチもいいけど、もうちょっと飴が欲しいな。